はい、というわけで本日の動画なんですけれども、株式会社日清さんお久しぶりの登場ということで、以前の動画ではですね、軟削剤の入り口 SAS304 の加工を爆速で行わさせていただきましたけれども、今回は軟削剤ど真ん中インコネル718の加工をやっていきたいなと思います。ちなみに私インコネルの加工超初心者となっております。はい、ほぼ経験ございません。ちょこっと加工したことある、切り子出したことある程度にはあるんですけれども、高高度加工も大して経験ないけれども、それよりもさらに経験がないインコネル718の加工をやっていきたいなと思います。というわけで、ほぼほぼ初めての軟削剤加工となっております。というわけでですね、日清の社長から伺っておりますのは、製品 PR も非常にありがたいんだけれども、軟削剤加工をトライするにあたって初めての人がね、経験するであろうプロセスをそのまま出してほしいということでですね、またエンドミル折っても全然問題ないよということで、予備たくさんいただいております。そしてインコネル718の材料もご支給いただいております。というわけでですね、私初心者なので、すべからず素晴らしい案内ができるのかというと、できないということで、失敗もろもろ含めて発信していいよと言っていただいておりますので、遠慮なくやっていこうかなと思います。というわけでね、今回使っていきますのは SPHF となっております。ホワイトエンドミルとカタログには書いておりました。今回使います SPHF は不等分割エンドミルとなっておりまして、耐熱性に優れたコーティングとなっております。以前使いました SPGF は不等分割不等リードだったと思うんですが、こちらは不等分割となっております。というわけで加工していきたいなと思います。もうね、カタログスペックそのまままず入れてみました。とりあえず加工してみましょうということで、インコネル718加工していきたいなと思います。本当はクーラントをバサーっと外部給油でかけた方がいいんでしょうけれども、ご覧の通りコレットするのみでいきたいなと思います。というのも見えにくくなるからです。さあやっていきましょう。当たりました。重たい音してるね。この程度の加工なのに、主軸の負荷がちょっと出てますね。この程度の切り込みですと、鉄の場合は正直ここ主軸1目盛りも上がりませんが、上がるんだっていう感じですね。切削速度とかの兼ね合いを見ていくと、ハイスエンドミルで生鉄を削っているかのような切削速度ですよね。収束だけ見れば。インコネルという素材、軟削剤と呼ばれる素材はですね、多くはですね、いろんな種類あると思うんですけど、多くは耐熱合金となっております。耐熱合金ってどこで使われるのかと言われますと、ジェットエンジンの羽、ブレードとか、高温を使用する炉、何かを溶かす炉、使われる素材となっておりまして、非常に耐熱性が高い素材となっております。そしてその耐熱性が高いがゆえに、熱伝導率も非常に悪い素材となっております。非常にですね、SAS304 と似たような特徴といいますか、切り子であったりとかに熱が逃げにくく、そしてその熱が刃物の方に溜まりやすく、刃物の寿命が非常に劣化しやすいというふうになっているのが耐熱合金を軟削剤とする理由となっております。なので収束を落としていると。これもカタログスペックそのままでヘリカル穴開けやっていきたいなと思います。ヘリカル穴開けですと。大丈夫ですね。主軸負荷上がってないですね。さっきと違って。8ミリぐらいの深さまで掘り込んでいくと。8ミリいきましたね。これで一周して上がってくる感じですかね。はい。で、ここからフルスロット加工いきたいなと思います。音が大きいな。おっと、枠が動いちゃった。枠が動いちゃった。これで吹っ飛ばんかったん？奇跡やな。ご覧のような状態になってました。これは
私の自作の爪ではちゃんとつかめてなかったみたいですね。なるほど。にしてもこれでよく折れへんかったな。この V 型のところに押し込む形でなんとかバランスしていたっていう感じですね。なかなかやばいことやってもたな。ここよく見るとあれですね。ちょっと滑った感じになってますね。サッサン04でも加工実績ある爪なんですよ。自作の爪とはいえ。インコネルにほとんど食い込んでなかったっていうことだね。ちょっとサイズこそ違うもののサス304を用意させていただきました。サス304の丸棒をね、ちょっと掴んでみたいなと思います。大体似たような感じで締めましたと。あ、ほら、やっぱそうだわ。サス304の場合、ここ、映ってるかな？これぐらいの角度になるどうだ。ここね、食い込んでるんですよね、きっちりと。これぐらい食い込んでれば、まあ動かないで加工できたことはちゃんとあるんですよ。よいしょ。ほら。さっきサス304を締め込んだ時よりも強めに締めましたよ。ほら。全然後つかへん。ここなんですけど。全然食い込んでいかへん。ここなんですけど。全然食い込んでいかへんわ。なんインコネル。インコネル、サッサン04全然違うわ。全然違う。そうなんすねって感じですね。ワークの方はね、2面カットしてバイスで、掴んでおります。そして、ワークが動いた手前のところまで加工しておきましたというわけで、改めまして溝加工をやっていきたいなと思います。あ、動いてないわ。あ、余裕っすね。ちゃんと掴んどきは問題ないよと。でもまあ切削抵抗大きかったんだろうなというところはやっぱありますね。こういう方向でね、溝加工をやったわけなんですけれども、まあこう送っている間ね、エンドミルが逃げてたやつが負荷が抜けた時にこっちにふっと戻ってきてるっていうね、ここのね、形状から見えるかなと思います。溝加工でできた方がいいに越したことはないですけれども、まあ昨今、タングステンの影響なんかもあってですね、非常に超高工具高騰しておりますので、溝加工をあえてする必要あるかなっていう疑問があるということですね。まあご覧のように、この 4π のエンドミルで、8π の溝加工をしたものと同じ寸法のやつをですね、加工していきたいなと思います。はい。まあ、2D の切り込み、そして 0.5 ミリの AE 切り込みとなっております。まあ、時間は全然違うな。時間は全然違うわ。まあ、それは溝加工 8π のエンドミルの方が全然早いな。もう終わってたもんな。まあ、ただ工具費とか安定感とか考えて、まあ、ここら辺も見ときたいなということで加工しております。まあ、さっき33秒で加工したわけですよ。切削時間は12秒となっておりますけれども、もうすでに2分経っているということで、加工時間はだいぶ違うな。まあどうなんだろうな。悩ましいところですね。インコネルの加工において工具費をケチっている場合なのかどうか。わからんな。フルスロット加工するんやったら、トロコイド加工、化成魚加工でやった方がいいんじゃないかっていう提案をするつもりだったんだけども、どうだろうな。結構時間が違うな。時間が違うというところがありますね。約3分半加工しましたけれども、8π の方は20秒ほどでしょう。どっちがいいやろ。わからん。はい、というわけでね、加工の方終わりましたと。フルスロット加工で逃げていったちょっと形状の乱れとかっていうのも、負荷をね、制御して加工しているということだけあって、非常に綺麗な形状が出来上がっている。ここから仕上げとかね、入れると思うんですけど、荒取りの取り代を均一にするという点では負荷制御いいとは思いますが、時間はかかったなっていう感じですかね。
ちょっと刃物見てみましょうか。はい、こちらが8パイのエンドミルとなっております。まあどうでしょうか。ぼちぼち。そんなにダメージはないかな。角は多少チッピング的な感じは見れるかな。4パイの方はより一層ダメージないかな。8パイの方はいろんなことをやらしたので、特にピン角の部分、先端から数ミリの部分の、多少の損耗を見れるかなと思いますね。対して4パイの方はサイズの割にそこそこ加工した割に損耗2ほど損耗してないんだけど、加工したなっていう中古品だねみたいな感じの状態にそれぞれなってるんだけれども、たったこれだけの加工でインコネルやばない。鉄ステンレス程度の材料でこの程度の加工量だったら、日清さんのエンドミルしかり他社さんのエンドミルしかり、この程度の加工量正直加工したところで新品かな中古かなどっちだろうってなっちゃう程度の、コンディションで終わるはずなんですけど、インコネルはもうすでに摩耗であったりとかチッピングであったりとかの前兆が見えてきているっていう感じですね。インコネルやばいっすね。そっか、軟削剤ってこういうことなんや。なるほど。はい、というわけでね、基本的なカタログ条件を網羅した加工をやったわけなんですが、ここからは日清さんの社長さん言うておりました。ガンガン条件試していいですよと言っておりましたということで、私今回、全体的にちょっと切削条件ボリュームアップして加工していこうかなと思いますので、V30 いくつみたいなところあったと思いますが、40きっかりでいきたいなと。あと、刃当たり送り100分の2だったか100分の3だったかとかってそこら辺だったじゃないですか。きっかり100分の5で切りよくいってみたいなと思います。切り込みはですね、AP15mm かけて、AE の方は K の 20% かな。ちょっといっぺんグイッといってみようかなと思います。やっていいって言ってたから、やってみましょう。はい、入りました。意外と軽い音してるかな。案外普通か。ザクザク削れますね。なんかこれぐらいの速度だとそんなにストレスのない加工感かなという感じですかね。そうですね。切削条件全体的にボリュームアップしましたが、難なく加工できるという感じでしょうか。音はね、大きめなところ、そこはさすがインコネルといった感じで加工終了と。どうですかね。割と加工簡単に終わったかなという感じでしょうか。加工時間見てみましょうか。2分ほどの加工時間。こんな感じの取り代2分。そんなに遅い印象はなかったかなと思います。カタログに書いております。ドライ加工も得意ですと軟削剤に書いちゃっております。そこら辺ちょっと見させていただきましょうか。カタログには同時にですね、ドライで加工する際は 60% から 80% 程度条件を落として使ってくださいと書いておりましたが、ほぼほぼカタログスペックでいきたいなと思います。若干 AP だけカタログに書いてた条件より深くなってますが、ほぼほぼカタログに書いてた条件そのままでドライ加工でやってみようかなと思います。日清の社長言うてました。好きなようにやっていいと。やらさせていただきましょう。怖いけど普通やな。普通やな。ちょっとお待ちください。削ってほしくないところまで削っちゃった。加工硬化層をこすってる。サクく削ってる感じはするな。ただ多分すごい熱出てるんだろうな、多分。ちょっと切り子だけ飛ばさせてもらって。
素晴らしい。なるほどね。インコネルドライ加工できますよ。カタログ条件から落とさずにできました。素晴らしいです。キリコもなんかこう、焼けてる感じでもなく素晴らしくいい感じですね。気になるのはこのホルダーめちゃくちゃ熱くなっとんちゃうかな。熱い。はい。熱はやっぱね、すごいですね。熱はすごい。はい。ではですね、カメラの方にワークをちょっと反転させました。ドライ加工意外と良かったなということで、エンドミルは全く同じもの、新品に変えずさっき加工したものをそのまんま使います。で、ドライ加工で行った条件をそのまんまちょっとどの程度破滅するのかチェックしていきたいなと思います。加えてちょっと切り子が邪魔だったんでエアブローを追加しました。これでちょっと加工していきたいなと思います。まさかまさかのドライ加工をトライしてみる気になるとは思いませんでしたが。いや、これ案外こっちの方がいい説あるんじゃない？どうしてもクーラントをかけると熱衝撃ありますので、まあ、これがいけるんであればドライカットが逆にいいぐらいあるんちゃうんすかっていうところですね。ちなみにこれはただのエアーで、オイルミストではございません。素晴らしい。はい、ご覧のように削りました。こちらの加工はこのエンドミル1本で行いましたと。まあ、ダメージがないとは言いませんけれども、まあ、そこそこコンディション良好な状態で終われたなと思います。一角だけクーラントを使って加工しましたが、残り3つドライ加工でやりました。はい、こちら加工が終わったエンドミルとなっております。まあ、こんな感じのコンディションですね。ここら辺のね、刃のコンディションやはり多少ね、荒れているところはありますけれども、クーラントかけたりドライでやったりしましたけれども、まあ、意外とコンディションいいのかなと思います。こちら、底板はほとんど使ってませんから今回、まあ綺麗な状態かなという感じですね。ちょっとドライ加工結構良さそうな雰囲気がしたので、ドライ加工でね、追加加工していきたいと思います。日清のファルコンエンドミルシリーズの中のホワイトエンドミル、ドライ加工、カタログに書いてある通り非常にいい感じだなということで、ドライ加工でヘリカル穴開けも含めてちょっとトライしてみたいなと。条件は一緒なんですけどね、一貫してやっていきたいなと思います。AP 切り込み 15mm、AE 切り込み 1.2mm なんですけれども、まあ、何回も言ってるけれども、やっぱ音が重たいなという感じはありますね。まあ、刺すにはない、鉄にはない負荷感という感じでしょうか。このエアーブローっていいかもしれないですね。エアーブロー。バシャーっと水かけちゃうとね、熱衝撃加わってしまいますので、まあ、これはこれでありな選択なのではないかと、成り行き上ちょっと思っているという感じですね。まあ、エアーをね、垂れ流しなんでね、電気代はちょっとかかるかもしれないね。普通の加工よりかは。まあ、全然問題なく、荒取りが終わりまして、今からヘリカル穴開け加工です。直径15ミリの穴を深さ8ミリまで開けます。一旦上がって、その後、
ちょっと直径小さくなって13ミリ。さっきのヘリカル穴開けで8ミリまで掘りました。今から15ミリまで掘り下げていきますって感じですね。で、2段目は13ミリ、直径13ミリで開けましたので、これを15ミリまで広げると。すごいな。ドライ加工でこれちゃんと1個やりきったか。加工時間、約13分の加工でした。はい、ご覧、ワークはさすがに熱いな。熱いっつっても、熱いお湯ぐらい熱いですね。はい。こんな感じで仕上がりました。この穴は直径15ミリ、深さ15ミリとなっております。エンドミルなんですけれども、はい、ご覧のように非常に良好な状態となっております。エアはこれあれですね、なんていうんですか。突出エアが冷たくなるタイプのやつを使っております。ちなみにね、工具の方をこれ触ってみても、全然熱くなってないと。ホルダーも全然熱くなってないんで、このね、エアの冷却がね、結構効いていると言えると思います。おおよそ実用域での加工を紹介できたんじゃないのかなということで、そろそろ追っていきましょう。日清の社長、追っていいですよと言っておりましたので、折りに行きましょうということでですね、波長をそれなりに使ってですね、まあ今まで15ミリとかの切り込みだったわけなんですが、18ミリ AP で切り込んで、AE はまあ同じ 1.2 ミリでいこうかなと思います。刃当たり送りも一緒。収束の方を40、45、50と収束を上げていきたいなと思います。さすがにそこまでやれば折れるでしょう。エアブローで、まあ要するにドライ加工でやっていきたいなと思います。行くぞ。収束35メーター。切り込み AP18 ミリ、AE1.2 ミリ。波長かけた時の方が音は静かですね、切削音。次ね、中速40に上げて、刃当たり送りは維持したまま中速40に上げて、切り込んでいくと。これは35ですよね。はい、回転数上げました。どう ?40、中速40。どういけてるな。いけてるいけてる。これを何発か ?3 発かな ?3 発ぐらいやったと思う。普通にいっとる。回転上がったちゃんと。1790だから上がってるな。1790は中速45メーター。さあ、中速45メーター行きたいと思います。音変わったな。不穏な。なんかあんまり聞かない不穏な音がするけど。はい。収束50。1989回転。いけてるな。一応、今のところいけてるな。いけんのかいって。折りに行っとるんやって。空気読めて。これはあれだな。折りに行くとか言いながら設定芋っとったな。もうちょいか。もうちょいやろう。はい、結構加工面綺麗かなと思います。収束50の加工を行ったエンドミルはこんな感じですと。エンドミルはそのままです。新品に交換しておりません。収束を55、60、65と上げていきたいなと思います。さすがに折れるやろ。さすがに。行きましょう。収束55。収束55やで。S2188F306。
行くんかいやな、ほんま。勘弁してくれよ。まだやるんか。S2387、F334。これは終速60。うわ、音が怖い。音が怖いっす。60っすよ。60メーターっす。音が怖い。音が怖いです。行くんかいって、お前まだ行くんかいって。終速60、もうすぐ、加工終わり。勘弁してくれよ。終速65です。S2586、F362。行きましょう。わあ、音怖い。なんか変な反響音も聞こえるけど。行くんかいって、お前。行くんかい。下降面ちょっと赤くなってた？もう長い。エンドミル変えずにそのまま行きたいと思います。終速70メーターです。回転数2785、F390。わやばい。わーやばい。無理やわ。もうさすがにもう無理やで。はい、終速75メーター行きます。うわーお疲れ様です。技術的に何の意味があるのか、この検証に何の意味があるのか、特にございません。オルマでやっていいよって言われたから、オルマでやらないと格好がつかないということでやらさせていただきました。疲れた。疲れたわ、ほんまに。はい、終速75メーターで折れたところがこんな感じで、隣に映っておるキリコがそんな感じでという感じですね。はい、でこれが折れたエンドミルの先となっております。こんな感じでございます。大変そうです。大変だったらしいです。はい、というわけでいかがだったでしょうか。時効硬化処理が行われたインコネル718の加工レビューでございました。加工に使いました工具は株式会社日清さんのファルコンエンドミルの中でもホワイトエンドミルと呼ばれる型番を使用いたしました。今回いろいろトライさせていただきました。日清さんありがとうございました。はい、そしてですね、最後にまとめではあるんですけれども、インコネル718一体どういう感じだったかというところでございますね。インコネル718、耐熱合金で熱伝導率が悪くてですね、刃物に熱が伝わりやすくて非常に刃持ちが悪くなるっていうところあると思うんですが、実は結構硬いってことなんですよね。時効硬化処理を行われることによってインコネル718はHRC でいうと35から40前後まで高度が上がっていますというところなんですよ。SAS304 で10から20だったと思います。私が知ってる範囲で例えば64チタンなんかはHRC で30ぐらいかな。で仮に S50C を調出したってなってくるとだいたい HRC で20とか30とかっていうレンジだと思うんですよね。で最も硬い鉄でいうとハイスでいうところの HRC60 オーバーとかそこら辺でしょうか。で SAS304 HRC10 から20と言いましたが、
いわゆる加工硬化層、加工をしたことによって加工硬化した層っていうのができますよね。硬くなりますよね。刃持ち悪くなりますよね。SAS304。SAS304 の加工硬化層が実は HRC でいうところの、25から40マックスでいくみたいな感じになってるわけなんですよ。つまりね、インコネル718はもう加工硬化した SAS304 の塊みたいな状態なんですよね。コードがね。でしかもそこからさらにインコネル718は加工硬化するんですよ。厄介だなという感じなんです。ゆえにですね、ただでさえ硬い上に熱伝導率悪くて発熱しやすいです工具がに加えて加工硬化するもんだから、とりあえずグイグイいけばいいってもんじゃないですよ。グイグイいったら加工効果が促進されてさらに硬くなるみたいな。でじゃあゆっくりやればいいのかっていうと、ゆっくりやるとその加工硬化した層に何回も擦るっていうような状態になってしまって、すごくストライクゾーンの狭いこの切削条件を入れ込んでいかないといけないっていうところで非常に難しいということを実感しました。というわけで今回使用しました日清のホワイトエンドミルなんですけれども、技術的な設計的な話をすると不等分割のみとなって不等リード使っていないんですが、不等リードを使っていない代わりに鎮圧を太く設計されているということで、ここら辺がですね、インコネル718に対して非常に優位性高い切削感が得られたんではないのかなと思います。不等分割、不等リード、あるいは鎮圧、ここら辺絶妙にね、選択をする必要があるというところでしょうか。非常にね勉強になりました。インコネル718非常にコード感高くてですね、削りにくいっていうのは非常にあったんですが、今回の経験をもとにですね SAS304 にも活かせそうな気もしますし、あるいはさっき言った調湿剤っていうのにも活かせそうな気はしましたね。仕事でインコネル718はあんまり削りたくないなって思いました。はい、というわけで本日の動画は以上になります。面白かった、参考になったという方いらっしゃいましたらグッドボタン、チャンネル登録どうぞよろしくお願いいたします。というわけでご視聴ありがとうございました。